ソプラノ独唱、立石空さん。ベルゴレージ作曲、イタリア歌曲。奥様女中より私のおこりんこさん。中田義直作曲、君と話した。イタリア歌曲と日本歌曲をそれぞれ異なる魅力を持つ2曲です。言葉の響きや情景、そして歌声の4調の違いを感じながらお聴きください。
し